ちょっと元気出てきた？もういらんの？そうか。でもいつもよりあれだ。もういらん？
たそこに上がりましたね。浦さん、またそこに上がったら私が助けてくれることを知ってますね。元気になってよかったね。はい、はい、おいで。はい、スマホじゃなくておいで。よいしょ。朝ごはんもいい感じだね。お水飲み、